はい、皆さん、こんにちは。ウキウキジャパニーズポッドキャストのお時間です。今日もわかりやすい日本語でお話をしたいと思います。はい、皆さん、お元気ですか？今日はですね、私の経験についてお話をしたいと思います。どんな経験かというと、仕事でクビになった経験です。はい。クビっていうのは、理由があって仕事を辞めさせられることですね。会社側じゃなくて、働く人に問題があって仕事を辞めさせられるっていうことをクビって言います。はい。私はバイトをですね、クビになったことがあります。でもね、後悔はしていないです。クビになるっていうと、結構ネガティブなね、お話かなと思うんですけど、正直私はそんなに後悔はしていない経験です。でもね、今あれから時間が経って、考え方はね、ちょっと変わりましたね。はい。今だったらもうクビになるようなことはしないだろうなって思います。はい。これはですね、オーストラリアでワーキングホリデーをしていた時のお話です。はい。私は台湾人のオーナーが経営するカフェで働かせてもらってたんですね。で、そのカフェでホールスタッフをしていました。ホールスタッフっていうのは注文を取ったり、食事を運んだり、テーブルの片付けをしたり、お会計をしたりする。そういうスタッフのことです。で、たまに、バリスタとしてコーヒーを入れたりするっていうのもお仕事でした。はい。で、その台湾人のオーナーも一緒にホールスタッフをしていたんですね。いつもはね、すごく明るくて、とってもいい人なんですよ。でもね、そのオーナーは、お店が忙しくなると、すごく不機嫌になる人だったんですよ。不機嫌ね。スタッフに対する態度もそうだし、なんだかね、すごく、私は忙しいです。っていう感じをね、表に出す人だったんですね。多分なんですけど、彼は焦るとすごく言い方がきつくなる人だったんですよね。焦ってたから言い方がきつくなったんだと思います。でもね、その姿ってお客さんにもね、丸見えなんですよ。お客さんの前でもそういう感じでね、強い雰囲気で話すんですね。スタッフに対して。で、私はそれが嫌だったんですよ。ホールスタッフのね、言い方がきついのを見てるって、お客さんとしてはなんか嫌じゃないですかね。じゃあすごく大きくて、なんか高級なレストランだったのかなみたいに思うかもしれないんですけど、全然そんなことはなくて、すごくお店は小さくて、ローカルカフェみたいな感じで、朝早くから開いてるカフェだったんですけど、お店はね、そんなに大きくなかったし、スタッフも頑張れば、足りるっていう、そんな感じでした。別にね、そこまで焦って仕事をする必要はないかなっていう感じなんですよね。朝と昼だけ空いてるカフェだったんですけど、確かに朝と昼のピークの時間はありましたが、でもね、お店そんなに大きくないしね、そんなにね、言葉をきつくしなくちゃいけないほど忙しいっていう感じではなかったんですね。満席だとしても。っていうのも私の場合は大学時代に日本の飲食店でバイトをしてたんですよ。で、同じようにホールでスタッフとして働いてたんですけど、日本の飲食店の方がね、圧倒的にお店も広いし、お客さんも多いし、やることがね、多くて本当に大変だったんですよね。だからね、それと比べたら、
あのお店でそんなに焦る理由が私にはちょっとね、よくわかんなかったんですよね。別にニコニコしながらテキパキ働くことはできるし、それぐらいの混み具合だったので、不機嫌にならなきゃいけないほどじゃないと思ったんですよ。だからね、私はオーナーに直接それを言っちゃったんですよ。ホールで不機嫌になるのはやめてほしいと言っちゃいました。はい。お客さんからも見えるし、言われている側はすごく気分が悪くなるんだって。でね、その人が、私とか他のスタッフとか、みんなに対して態度を悪くするんで、私もね、態度を悪くしてみたんですよね。ここがダメだったね。あなたの態度はね、これくらい他人を嫌な気持ちにさせてますよって伝えたかったんですよ。当時の私は。だから、オーナーみたいに、はーって大きいため息をついてみたりとか、きつい言い方をされたら、きつい言い方で返したりとか、そういうことをしてみたんですね。で、そしたら、お店の裏に呼び出されて、オーナーからね、明日から来なくていいよって言われました。はい。正直ね、私は当時、仕事はすぐ見つかるだろうっていう自信があったんですよ。だからそんなに困らなかったっていうのもあって、堂々とね、こういうことをしたわけなんですけど、それに対して後悔も別にね、なかったです。でもね、今だったら同じやり方はしないなって思います。もうね、あれは6年くらい前の、私が20代前半だった頃かなっていう結構前の話なので、あれから私も社会でいろいろとね、経験をして変わった部分があるなと思います。今の私だったら、ああいう状況で上司に意見をするんじゃなくて、もっとうまくやるかなって。で、それができるのが社会人なんじゃないかなって思います。これは日本の文化の一つでもあると思うんですけど、特に日本では何があっても黙って上司に従えっていう風に言われるんですね。意見とか言い訳とかいらないんですよ。上司にたとえ理不尽に怒られたりとか指示をされたりしても意見とか言い訳とかするなっていう風に言われます。大体は。私はそうやって言われました。日本の会社で。はい。当時はね、やっぱり若かったし、なんだよって言わなきゃわかんないじゃんって思う時とかあったんですけど、分かってもらうことに対して意味はないんですよね。会社なのでね、そんな一個人の意見とか割といらないんですよ。悲しい話なんですけど。これがリアルでね、やっぱり会社っていうのは多くの人でうまく回していくものなので、トラブルを起こさないっていうのは一つとても大切なことなんですよね。で、これって多分どこの国でもそうなんじゃないのかなとは思うんですけど。だからね、意見を言ってほしいって言われるまでは、言い訳も意見もいらないんですね。特にあのお店の場合はそうですよね。私が黙って働いていれば、もしかしたらお客さんからのお店の印象は悪くなったかもしれないですね。でも、評判を悪くしているのはオーナー自身なんですよね。オーナーのお店だから、私が出しゃばる必要はないんですよ。出しゃばるっていうのは必要がないのに目立つ行動をすることですね。で、私が出しゃばる必要はなかったんですね。だってオーナーがやったことでオーナーのお店に影響が出るだけなので、私はわざわざこんな自分の立場を悪くしてまで意見をする必要はなかったんですよ。若かったですね、当時の私は。でもね、やっぱり今でもできればああいうオーナーとは働きたくないなとは思いますよ。やっぱり機嫌を表に出さない人と働きたいなって思います。
そもそも機嫌を表に出して不機嫌で人を動かそうとする人っていうのはあんまりプロフェッショナルには見えないかなと私は思うんですよね。なので私はああいう経験を通して自分はそうしないようにしようって思っています。皆さんはね、どうでしょうか？どんな人と働きたいですか？仕事をするからには、好きな人とばかり働くことはできないですよね。楽しいことばかりじゃないとも思います。でもね、大変なことがあっても、あんまり溜め込まないでほしいなと思います。はい。ということで、今回は私が仕事をクビになったお話でした。こんな経験皆さんはしたことがあるでしょうか？それとも皆さんもっと大人でうまく働くことができているんでしょうか？はい。こういうお話が面白いと思ってくれた人は、いいねボタンとチャンネル登録とコメントで教えてください。最後まで聞いてくれてありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。またねー。